展覧会のタイトルの浮かべという言葉があるんですけど、これは僕がいつも映像を投影するという手法だけで今までやってきて、何もなかったところに浮かび上がるという浮かべと、その辺というのがその海辺だったり川辺だったり、場所を表す辺という意味があるんですけど、それを2つの意味を込めてつけて、作品とその見る人の間とかだったり、関係みたいなところでその浮かべというタイトルになっています。横浜美術館の中にある特徴的な空間をうまく生かして展示しようと思って、その環境をすごく生かさないとその作品にならないということは最初から強く感じていたので、場所というものにすごくこだわりを持ちました。まず最初に決めたのはスクリーンを作らないことを最初に決めました。やっぱりそのスクリーンを作ってしまうと、もともと与えられた美術館の中の場所を否定してしまうことになってしまうので、僕はそこをうまく肯定して、でなおかつ人がすごいここはたくさん来るんですけど、できれば注目していなかったところに目を行かせたいというか、その映像作品があることで何かその見てる人が、作品と一緒にこの建築内も発見できるような体験を作れたらいいなと思います。